이제 하버드 대학에서 724명을 75년 동안을 추적 조사를 했어요. ハーバード大学で724人の人を対象に75年間にかけて研究をしました。 그들이 살아가는 모습을 보고 다른 사람들은 교훈을 받으라고요. 彼らが生きていく人生を見ながら他の人たちに教訓を得てほしいと思ったからです。 그래서 그동안 그 조사 75년 동안 조사하는 중에 그 감독자가 네 번째 감독이 그 결과를 발표했어요. その75年間にわたった、研究の最後の、人が、毎回変わったわけですよね。その最後の人が本を出しました。 그래서 젊은 사람, 즉 10대 후반부터 20대 초반의 사람 724명을 그 샘플로 그 취재해서 75년간을 취재하다 보니까 그 결과들이 다 나타났어요. 10代後半から20代前半の724人の人たちを集め、彼らの人生を75年間調査しました。そしてそこから得られるものを発表したわけです。 그래서 그 결과를 이 책에다 발표를 했어요. そしてその結果をこの本として出しました。 그래서 이 책을 이제 공개를 했는데요. 어떤 사람은 어떻게 살았고 어떤 사람은 어떻게 살았고, 근데 가장 중요한 그 행복, 인간의 행복, 이 행복은 어떻게 누릴 수 있을까 하는 것에 요점을 맞췄어요. この人はこういう人生を歩み、あの人はこういう人生を歩んだ。でも一番大切なこの幸せ、この幸せはどのように得ることができるのかについて、書きました。 그 중에 한 분을 사진을 게재했는데요. 19살 먹었을 때 시작을 해서 87세 때 이제 결과 발표를 했던 사진입니다. この一人の男性、19歳の時にこの研究を始め、87歳になった時の写真を、公開しました。 그래서 마지막 그 책을 쓴 사람이 바로 이 사람입니다. そしてこの本を書いた人がこの方です。 그런데 이 사람이 이제 그것을 발표한 것을 영상으로 이게 찍었는데요. そして彼が発表したこの本をまとめ、動画としてまとめました。 그래 19살 먹은 사람, 20살 먹은 사람 이들에게 물어봤어요. 뭐를 가장 행복하게 생각하느냐? 19歳、20歳ぐらいの人に何が一番幸せだと思いますかと、聞きました。 여러분은 한번 대답해 보세요. 뭐가 인생을 행복하게 만듭니까? 皆さん答えてみてください。何が人生で一番幸せなのでしょうか。 뭐가 행복하게 만들죠? 何が人生を幸せにしてくれますか？ 네? 예수님을 믿는 거. 그런데 이 젊은 사람들이 거의 대부분 돈. しかしこの若い人たちのほとんどがお金と答えました。 그다음에 명예. そして名誉と答えました。 이렇게 다 대답했어요. ほとんどの人がそのように答えたのです。 10대 때 이 아이들 둘이 있는데 물어볼까요? 10代の男の子たちがここにいますけれども、聞いてみましょうかね。 뭐가 행복하죠? 何が一番幸せですか？イエス。 네, 우리 박수 한번 쳐줍시다. 拍手したいと思います。 우리 영상으로 봅시다. 動画を見たいと思います。もしあなたが今未来のために投資したいなら時間とエネルギーをどこに使いたいですか？ 最近ミレニアム世代1980年代90年代最も重要な人生の目標を尋ねたところ 80% 以上が最も人生の目標はお金持ちになることだと答えました。世の中は私たちにもっと働き努力し達成するように求めています。
これらを追求しなければならないというプレッシャーがあります。良い人生を送るためには追い求めなければならないもの。人々の人生全体において彼らの選択とその選択がどのように導くのか一目で見ることはほぼ不可能です。人生について私たちが知っていることのほとんどは過去を振り返り気がつくものです。ご存知の通り、気づいた時にはもう遅いのです。しかし人生全体を一度に見渡すことができたらどうでしょうか。人々を幸せで健康にするものが何であるかを知ることができたらどうでしょうか。私たちが実現させました。 때는 80% 이상이 명예 돈이라고 그랬어요. 若い時に幸せというものはお金そして名誉だと 80% 以上の人たちが答えました。 근데 사람들은 늙어가는 거예요. 人々は年を取っていきます。 죽기 전에 이것을 깨달으면 돌이킬 수가 없는 거예요. 死ぬ直前に間際にこれに気づいた時はもう遅いのです。 그래서 이 사람의 결론은 돈이 아니다라고 지금 얘기합니다. この方の結論としてはお金ではないという結論でした。 그래서 75년 동안 그들이 삶을 살고 난 다음에 그들에게 물었어요. 뭐가 가장 행복했느냐? 75年間人生を過ごして彼らにインタビューしました。何が一番幸せでしたか？ 그래서 영상으로 보도록 そ 하겠습니다. れをまた見たいと思います。 私たちは何を学んだんでしょうか。教訓は何だったのでしょうか。今まで集めた数万ページの人生データを通して得たものとは富や名誉、努力することからではなかったということです。 75年間の研究で私たちが得た最もはっきりとしたメッセージは、良い関係性が私たちを健康で幸せにするということでした。私たちは人間関係に関する3つの大きな教訓を得ることができました。最初に社会的なつながりがとても大切であり、孤独は私たちの体に有害であるということです。家族、友人、地域社会とのつながりがある人、社会的に深い関係を持っている人がより幸せで、体も健康であり、人々との接点が少ない人より長生きすることが分かりました。そして孤独は非常に有害であることが分かりました。 自分が望む以上に他人から孤立している人々は幸せを感じないだけでなく、中年期に健康がより早く悪化し、脳機能が低下し、孤独でない人よりも寿命が短くなります。私たちは人々の中でも孤独を感じますし、結婚しても孤独を感じたりもします。結果は何だったのでしょうか。 돈이었어요? お金でしたか？ 아니요, 서로 관계였어요. 人間関係、関係性でした。 그래서 인간들과의 관계가 더 행복하게 만들어 준다라고 말한 것이에요. 人と人との関係が幸せにしてくれるというふうな結果が出ました。 특별히 가까운 사람과의 관계였어요. 特に近い人との関係でした。 어떤 영감의 글은 이렇게 얘기합니다. 証の文にはこのように書いています。 人気者になろうという望み、富または安楽への誘惑は人を道に迷わせる。罪を黙認する人々は繁栄しているように見えるかもしれない。彼らの事業は成功という栄誉が与えられているように思われるので、彼らは勝ち誇るかもしれないが、神の御目はこれらの得意げに自慢する者たちに注がれている。神は彼らの働きがなされたように彼らに報いられるであろう。最高の外面的な栄華は神と和らがない。あるいは自分自身平安を得ていない者たちに幸福をもたらすことはできない。 다른 어떤 것보다 인간과의 관계입니다. 他の何よりも人間同士の関係だったのです。 그러나 인간에게 유혹이 왔을 때 돈을 우선적으로 생각하고 인간은 무시해버린 거죠. しかし人間のところに誘惑が来たときにお金を優先してその関係性をおろそかにしました。 지금 세계가 그렇게 흘러가고 있잖아요. 今世界がそのような流れになっています。 돈이면 되는 거예요.
우크라이나 그건 살든 말든 관계가 없어요. ウクライナの戦争を見てもそうです。お金が優先です。 세계가 그렇게 돌아가고 있는. 今世界がそのように回っていっています。 그래서 일본도 한국도 그것에 의해서 요즘에 골치 아파요. 今日本も韓国もその影響を受けています。 옛날에는 인간들을 그런 생각하고 도덕을 생각하지만 지금은 돈이 최고예요. 前は人間を優先し、そしてその道徳を優先しました。しかし今日はこのお金が優先される時代となりました。 하나님께서는 처음 인간을 만드시고 주례를 서셨어요. 神様は最初に人間を作り知識されました。 주례사가 뭐였죠? その知識の言葉が何だったのでしょうか。 주례사 못 들으셨어요? その知識の言葉、皆さんご存知ですか？ 내 부모를 떠나 한 몸을 이룰지니라. 親を離れ妻と夫が一つになるということです。 부모를 어떻게 떠나죠? 親をどのように離れるのでしょうか。 부모를 떠난다는 말은 정신적으로 독립하라는 얘기예요. 親から離れるということは精神的に親から独立しなさいということです。 부부끼리 하나가 되라는 얘기예요. そして夫婦一つになりなさいというのです。 근데 요즘에 이 장모나 이 시어머니가 이혼시켜버린 경우가 있어요. 今日はもう義理のお母さんが、離婚させる原因となっている時があります。 부부가 하나여야 돼요. 夫婦が一つでなければいけないのです。 우리 집에 우리 어머니를 모셨어요. 私は、私の母親と一緒に同居していました。 그래서 우리 어머니도 저를 사랑하고 우리 집사람도 저를 사랑해요. 私の母親も私を愛していますし、私の妻も私を愛しています。 그래서 둘이 사랑하니까 나를 반으로 쪼개서 주면 좋겠어요. 二人とも私を愛しているので、私を半分にしてあげたいほどでした。 그럼 어떻게 하죠? でもどうすればよかったのでしょうか。 그래서 이것 때문에 고부간의 갈등이 참 많았어요. これのせいで姑と嫁との間に本当にいざこざがありました。 그런데 제가 깨달은 바가 있어요. 오랫동안 우리 어머니를 모시고 살면서 깨달은 것을 제가 그렇게 실행에 옮기니까 행복해지더라고요. で私長い間私の母親と一緒に同居したんですけれども、その中で気づきが与えられました。そしてそれを実践した時にこの問題が解決されました。 부인을 어떻게 하라고 그랬죠? 奥様の妻をどうしなさいと書いてありますか？ 목숨처럼 사랑하라고 그랬어요. 自分の命のように愛しなさいと書いてあります。 부모는 어떻게 하라고 그랬죠? 親はどうしなさいと書いてありますか？ 부모는 공경하라고 그랬어요. 親は敬いなさいと言っています。 그러니까 부모는 최선을 다해서 존경하고 공경하지만 부인은 내 목숨처럼 사랑하는 것이 이걸 몰랐어요 제가. 親は本当に尊敬し敬うんですけれども、奥さん自分の妻のことは自分の命のように愛するということです。最初私これに気がつきませんでした。 가정에 이런 문제가 있으면 성경으로 돌아가세요. 그러면 해결됩니다. もし家庭にこういう問題があるのでしたら聖書に立ち返ってください。そうすれば問題が解決されます。 우리 집은 그렇게 해서 해결했어요. 私たちの家庭はそのようにして問題が解決しました。 최고의 방법이었어요. 最高の方法です。 그래서 우리 집사람의 마음이 흡족하니까 우리 어머니에게 더 잘하는 거예요. 私の妻の心が満たされると満たされたので、私の妻が私の母に本当によくしてくれました。 그래서 가족을 우리는 잘 돌봐야지 가정을 도외시하면 안 믿는 사람보다 못해요. 私たちは自分の家族を顧みる必要があります。自分の家族を大切にしないということは未信者の人より悪いと言っています。 もしある人がその親族をことに自分の家族を顧みない場合には、その信仰を捨てたことになるのであって、不信者以上に悪い。テモテ第一 5-8。
이 부부간의 사랑은 정말 끔찍해야 돼요. この夫婦同士の愛は本当に深くなければいけません。 우리 집사님의 고모가 어느 날 쉼터를 찾아왔어요. 私の教会の執事さんのおばさんがこのセロナムにやってきました。 제가 요즘에요 정신이 없어요. え 그 식당에 가서도 내가 뭘 먹을지를 모르겠어요. 彼女の悩みというか訴えはもう最近もう自分が自分じゃないようだと言っていました。食堂に行ってレストランに行っても何を注文すればいいのかすらわからないかったそうです。 이분은 그 뷰티샵이라고 여성들 몸매 가꾸는 그런 그 사업을 하는 아주 돈 많은 여자예요. この方は、何か自分の仕事を持っていて、ビューティーサロンみたいなのをやっていて本当に成功した女性でした。 그런데 어느 날부터 자기가 정신이 이렇게 없어졌다는 거예요. でもある日突然からこの、判断力というものがなくなってきたそうです。 그래서 이유가 있을 거예요. 뭐 때문에 그렇게 됐는지 3년 동안이나 지금 정신 문제를 겪고 있는 거예요. 理由があるはずですと、お尋ねしました。なぜならば彼女3年ほどこの精神的な問題で悩まされていたからです。 이제 부인이 사업을 하니까 남편은 집에서 집 일을 보는 거예요. 奥様がお仕事をされていたのでご主人様は家でいろんな家のことをして家事をしていました。 어느 날 생각해 보니까 남편하고 가정부하고 썸씽이 있는 것 같아. そしてふと思うと、家にいる家政婦と旦那と何かあるんじゃないか。 당신 그 가정부와 무슨 문제가 있어? あなたはなんかその家政婦となんかあるんじゃない？ 아무 문제 없는데. 何もないよ。 그래서 CCTV를 다 달았어요. そしてその疑いが晴れず部屋中に、監視カメラをつけておきました。 근데 아무런 문제가 없는 거예요. でも何の問題もないわけです。 당신이 다 지웠지? あなたが全部消したんでしょ？ 아무리 그 잡으려고 해도 아무런 문제가 없는 거예요. 問題を探そうとしても問題は見つかりませんでした。 어느 날 자기가 정신병원에 가더래요. もうある日もう精神科に行くような状態まで悪くなりました。 정신에 문제가 생겨버린 거예요. この精神に問題が出てきてしまったのです。 그래서 쉼터에 오신 거예요. そしてセロナムにやってきました。 인생을 오늘 같은 이제 강의를 들으면서 인생을 뒤돌아보니까 자기가 돈만 쫓아갔다는 거예요. 今日のような彼女が講義を聞き自分は今までお金を優先にして生きてきたことに気づかされました。 돈만 쫓아가다 보니까 남편하고 관계가 안 좋아진 거예요. お金を優先してきたので夫との関係も悪くなりました。 가장 큰 행복은 사람들과의 관계였어요. 一番の幸せは人と人同士の関係だったのです。 그래서 그때서부터 돌이켜서 남편에게 사과를 했어요. その時悔い改め彼女がご主人様に心から謝りました。 이분이 남편에게 사과했어요. 내가 당신을 오해했다. 彼女がご主人様に謝ったのです。今まであなたのことを誤解してて本当に申し訳なかったと。 그래서 오신 지 3개월 만에 완치가 되어가지고 집으로 갔어요. そしてセロナムに来て3ヶ月ほど経ちもう完全に回復し家に戻られました。 집은 부자여서 의리의리 좋더라고요. 家は本当にお金持ちでいろんなものが本当に良いもので囲まれていました。 그러나 몇 수십 년 동안은 행복하지 못하게 산 거예요. でも数十年間彼女は幸せな生活を送っていなかったのです。 돈을 쫓아가다가는 이렇게 돼버린 거예요. お金を追ってはこのような結果になります。 사람의 관계를 무시하면 이렇게 돼버린 거예요. 人と人の関係をおろそかにすればこのような結果になるのです。 서로 한 몸이 될지라 하는 이 남편을 무시하고 남편을 의심하고 그러니까 결국 자기에게 정신의 문제가 생겨버린 거예요. 一つになった夫を疑い、そして夫を無視し、そして彼女自身が病んだのです。 이분 얘기를 좀 들어봅시다. 彼女の証を見たいと思います。 私は少し前まで事業をやっていて成功しました。ある時私の体と心に恐ろしい病気がやってきました。その精神的苦痛がどれほど辛かったか、それは地獄のような生活でした。
夜な夜なさまざまな想像や空想で眠れませんでした。 잠을 이룰 수가 없었습니다. 夫への信頼感が壊れてから夫を疑う症状が絶え間なく出てきました。 끊임없이 의심하는 증상이 생겼습니다. オフィスに出かけていっても夫を疑って不安でした。 불안했습니다. そうして6年という歳月が辛く孤独な日々が過ぎていきました。夫への疑いを克服できず、結局家の中に監視カメラを設置しました。私の目で夫に異常がないことが証明されても私は信じられませんでした。これが私に来た病気だと知らなかったのです。心は何とも言えないほど不安で怖かったです。ご飯の味を感じられずにご飯が食べられなくなり、便秘もひどくてめまいがするし、消化できずに消化酵素が入った薬を朝昼晩と3回摂取しながらギリギリの生活を送っていました。精神科でもらった薬を飲んでも効果がなく、どんどん症状がひどくなっていきました。そのためあらゆることに意欲がなく、飲食店で食べ物を食べるときにも何を食べるべきかを選択する判断力まで失ってしまいました。韓国最高の病院であるソウル大学病院でも私に訪れたこの心の病を治すことはできませんでした。1歳前から睡眠薬を飲まないと眠れなくなり、うつ病まで発症しました。そして足の先から頭の先まで体が痛くて苦しくて死にたいと思うこともありました。そんなある日、私の甥っ子たちが身も心も死にそうになっている私をセルナムシムトに連れてきてくれました。私は瞬きもせずに一生懸命講義に集中しました。人生はお金が全てでないことを初めて実感しました。涙が止まらなくなりました。取り返しのつかない過ちを犯したのです。夫にもとても申し訳なく許しを求めて泣き叫びました。多くの時間を無駄にしてやっと神様に出会ったことを後悔しました。これ以上お金追いかける生活をやめるためにうまくいっていた事業を思い切って清算し、心にある重荷を下ろしました。説教が耳に入り、心の傷が癒されました。食べたくなかったご飯が美味しくなり、消化が良くなり、睡眠も楽に取れるようになるなど、今まで私を苦しめていたすべての症状が徐々に回復していき、暗闇のように暗かった心に光が差し込み始めました。3ヶ月で完治し、自分でセロナムを出ることができました。家に帰って一番最初にしたことは監視カメラを撤去したことでした。疑心暗鬼から完全に解放されたのです。それで今は家族全員で笑いがあふれる穏やかで幸せな家庭になりました。神様、院長先生の奥様が死の淵であった私を救ってくださり、今は第二の人生を生きています。本当にありがとうございました。우리 인생이 네, 우리 인생이 이렇게 늦게 깨달으면 늦게 행복을 찾는 거예요. 私たちの人生、このように遅く何が幸せなのか気づくと、この幸せは遅く訪れます。 그래서 이 아브라함이 구약 시대 사람이지만 신약에다가 부부는 어떻게 살아야 되는지에 대해서 설명을 했어요. アブラハムは旧約時代の人でしたけれども、新約で夫婦はどのように生きるべきか、アブラハムのことについて書いています。昔、神を仰ぎ望んでいた聖なる女たちもこのように身を飾ってその夫に仕えたのである。例えばサラはアブラハムに仕えて彼を主と呼んだ。あなた方も何事にも怯え臆することなく善を行えばサラの娘たちとなるのである。第一ペテロ 3-5から6。 때때로 대통령과 국무총리는 대통령이 더 국무총리와 머리보다 머리가 나쁠 수도 있어요. 時に大統領、国務大臣がいますけれども、大統領が国務大臣より賢くない場合もあります。
그러나 대통령의 명령에 순종하는 거예요. しかし国務大臣は大統領の指示に従います。 남편이 부인보다 더 머리가 나쁠 수도 있어요. ご主人様が奥様より賢くない時もあるかもしれません。 그런데 성경의 원칙은 남편을 존경하라고 하는 거예요. しかし聖書の原理は夫を敬えと言っています。 내가 돈을 더 많이 버니까 남편을 무시해버리면 행복해지지 못하는 거예요. 私がもっとお金を稼いでいるからといって、夫を無視すると幸せになることはできません。 그래서 남편이 가정의 주인이라고 성경은 얘기해요. 夫が家庭の主人であると聖書には書いてあります。 그래서 어떤 가정 보니까 그 부인이 남편 보고 주인이라고 부르더라고요. 일본은. 日本は夫のことをご主人様と言いますね。 네, 그것은 일본의 원칙이 아니고 온 우주의 원칙이에요. それは日本のルールではなくこの宇宙の原則なのです。 그래서 이 땅에 사는 모든 사람들은 남편을 존경하고 살아야 돼요. この地上にいるすべての人たちは夫を敬い尊敬し生きる必要があります。 부인들의 인상이 조금 안 좋아지는 것 같은데. 奥様の顔がちょっとあまりよく奥様方の顔があまり良くないですけ 좀 ど 불만이 있으신가요? 不満ですか？ 그러나 성격의 원칙이니까 이게. でもこれが聖書の原則なのです。 부인들 한번 대답해서 이건 맞습니까? 奥様方これ合ってますか？ 이 사고를 바꾼다는 게 좀 힘이 들죠. まあこの自分の考え方を変えるということは大変ですね。 네, 이 성경 말씀 맞죠? これ聖書の言葉で合ってますよね皆さ 아직도 조금 그런 것 같은데. ん。まだちょっと返事が。 근데 남편들에게는 이렇게 얘기했어요. しかし、夫にはこのように聖書には言っています。書かれています。夫たる者よ、あなた方も同じように、女は自分よりも弱い器であることを認めて、知識に従って妻と共に住み、命の恵みを私どもに受け継ぐものとして尊びなさい。それはあなた方の祈りが妨げられないためである。第一ペテロ 3-7。 한 선교사가 저희 쉼터에 왔어요. ある宣教師夫婦がセロナムシムトに来ました。 우리는 외국인 프로그램을 1년에 몇 번 해요. 私たちは外国人セミナー、英語セミナーを1年に何回かします。 영어 세미나 한 번도 하고 요즘에는 일본어 세미나도 하고 그렇습니다. 英語セミナーもしますし、最近は日本人セミナーもやっています。 이제 거기 영어 세미나에는 각국에서 오셔요. この英語セミナーではいろんな国の方々が参加されます。 근데 한 선교사 부부가 왔는데요. ある宣教師夫婦が訪れました。 오자마자 상담을 하는데 우리 이혼해야 되겠어요. 来てすぐ相談をしたんですけれども、カウンセリングをしたんですけれども、私たちも離婚したいですと言っていました。 아니 왜 선교사가 이혼해? 宣教師なのになんで離婚するんだろ 이혼할 사람도 말려야 될 선교사가 왜 이혼해? う。もう離婚するっていう人を止めなきゃいけない立場の人たちがなんで離婚するって言ってるんだろ 남편이 밉다는 거예요. う。ご主人様が憎いと、奥様が言っていました。 나를 무시한다는 거예요. 私をバカにすると。 그러니까 남편은 입을 다물고 있는 거예요. でもご主人様は何もおっしゃっていませんでした。 그런데 설명을 들어보니까 남편이 옛날에는 그렇지 않은데 요즘에는 틀린 말만 하고 자기를 무시하고 그랬다는 거예요. 昔はそうではなかったのに最近は夫がなんか間違ったことを言うし自分のことをちょっとバカにしていると、おっしゃってたのです。 남편이 부인을 볼 때는 어떨까요? ではご主人様が奥様を見た時はどうだったのでしょうか。 더 그런 거예요, 사실. もっと、そうだったのです。 근데 부인들이 이걸 깨닫지 못한 거. しかし奥様は自分がそうなっているということには全く気づいていませんでした。 남편도 이걸 깨닫지 못한 거예요. ご主人様もそれには気づいていませんでした。 그런데 그 생각을 누가 주느냐? ではその考えを誰が与えるのでしょうか。 만약에 그것이 사단의 생각이라면 사단을 미워해야지 그 사람을 미워해서는 안 되죠. もしその考えがサタンから来るものであるの
であれば、サタンを憎むべきであって、その人を憎んではいけないのです。 그래서 죄와 죄인을 분리해서 봐줘야 남편이 용서가 되는 거예요. なので、罪と罪人を分けて考えたときに、初めてその夫のことを許すことができます。 죄와 죄인을 분리하는 것을 용서라고 그래요. 罪と罪人を分けて考えることを許しと言います。 이런 설명을 해줬더니 그분이 깜짝 놀래요. 그럼 거의- 내가 속았단 말인가요? こういった説明をしたら、彼女がびっくりしました。私が今まで騙されてたということですか？ 그 생각만 바꾸니까 서로 사이가 좋아졌어요. そういった考えを変えただけで、この夫婦の仲は回復したのです。 네, 들어봅시다. 彼らの話を聞きたいと思います。 And he showed me ここで私たちの結婚生活を妨げている原因に気づきました。 of the difficulties that we've had in our marriage. I was just amazed to see 今まで how 私は夫を非難し罵倒していたので that す。 I could blame all on my husband. しかし今はそれが夫のせいではなく、私自身の問題だったことに気 And づ it きま was した。 just like God しかし神様が私に眼鏡をかけてくださり、見えなかったものを見ることができました。 And I pray that また私が願うのは、私の中で起こったこの変化が他の人にも伝わればいいということです。しかしこの変化は神様だけが起こすことができます。ここで何度か証しを聞いたことがありますが、証しをされた方々が心を開いて神様を伝えてくださったことにとても感謝しました。ここでこの2つが一緒になることを見ることができました。真理とイエス様の中にある真の関係が共にあるということです。それを見ることができ、とても貴重でした。ここで一番嬉しかった瞬間は、私の妻が私に一通の手紙を読んでくれたことです。本当に特別な手紙でした。神様が私の妻と一緒におられ、イエス様の愛が再び焦点を合わせたいことがあります。今私は一緒に神様を呼び求めたいと思います。 금방 싸우다가 금방 좋아하다가 이게 칼로 물베기. 喧嘩してすぐ仲直りし、喧嘩するという、 생각만 바꾸면요. 考えを変えればすぐ、仲を戻すことができます。 즉 부부간에 서로 자존심 때문에 사과를 하지 않는 거예요. 夫婦同士、このプライドが、なかなかプライドのせいでお互い、謝ることができません。 자기 자신을 조금만 낮추면 얼마든지 사과하면서 행복하게 살 수 있을 텐데 서로 자존심이 부딪히니까 싸우는 거예요. なので自分を少しプライドを捨てれば仲良く、暮らすことができるんですけれども、このプライドとプライドが、ぶつかり合うので問題が起きます。 설마 여기 와서까지 부부싸움 하는 건 아니겠죠? ここにいらっしゃってまで夫婦喧嘩してないですよね。 네. 방마다 한 번씩 들어봐야 되겠어요. 部屋に耳を当ててみなければいけないかなと思います。 지난번에 우리 선교 여행 다른 데 갔을 때 그 가족 싸움이 대단해가지고 제가 상당히 당황했는데 선교 사업을 하러 가가지고 부부 싸움은 어떻게 되냐고 이게. 選挙旅行に行った時に、ある夫婦がものすごい喧嘩をしてですね、そのドアからダダ漏れで選挙旅行に行ったのにっていうふうに思ったことがありました。 예수님이 십자가에 달려 돌아가실 때 イエス様が十字架に掲げられた時に、 가장 마지막 십자가 위에서 하신 말씀이 있어요. 十字架の一番上でした最後の言葉があります。 즉 자기를 찌르고 자기를 욕하고 침을 뱉고 했던 그 사람들을 향해서 이렇게 말씀하시는 거예요. 自分を傷つけ、自分を罵り侮辱した人たちにこのようにおっしゃったのです。 その時イエスは言われた。父よ、彼らをお許しください。彼らは何をしているのか分からずにいるのです。人々はイエスの気持ちをくじ引きで分け合った。ルカによる福音書 23-34。 아버지 저들을 사하여 주옵소서. 그런데 그 이유는 자기들이 하는 짓을 모른다는 거예요. 父よ、彼らをお許しください。彼らは何をしているのかわからないでいるのですとイエス様はおっしゃいました。 저는 이 말을 다 이해를 못했어요. 私は最初これを読んで理解できませんでした。
스페인에 가면 투를 해요. スペインにあるとこのような競技があります。 그래서 유능한 투사는 이 보자기 하나 들고 그 자리에 서서 소가 달려오면 피해버립니다. 本当に優秀な闘牛士は、このマントだけを使いあまり動くことなく、この牛を操ります。 그러면 그 소는 망토만 들이받고 사람을 들이받지 못해요. その牛はマントにだけ、突進し、そして人のことは傷つけることはできません。 아, 이걸 보면서 깨달은 게 있었어요. これを見ながら、気づいたことがありました。 남편이라고 한 보재기를 들고 사단이 약을 올리는 거 부인. 夫というマントを使ってサタンは私たちにやってきます。 그럼 부인은 남편을 들이받는 거예요. そして私たちの感情を刺激してくるので、その奥様はその夫というマントに向かって全力で走っていくのです。 그러면 이게 좀 익숙해지면 그 다음에 자식이라고 한 망토를 들어요. そしてそれに少し慣れてきたら今度は子供というマントをサタンは出してきます。 근데 이 자식은 왜 그렇게 말을 듣지 않는지 몰라요. そして子供というマントは本当に言うことを聞きません。 저놈의 자식은 누굴 닮았는지 もう 모르겠어요. あの子は誰に似たのかしら。 내가 보니까 꼭 엄마 で 닮았는데 も私が見ると母親そっくりです。 어느 날은 또 교회를 가니까 교회 장로가 보기 싫어서 교회를 못 가겠어요. でも教会に行くと今度は長老というマントが出てき、そしてその人を見たくない、教会にも行きたくないとなります。 그러니까 장로 망토를 들고 흔드는 거예요. そして長老のマントを使って操るの、刺激してくるのです。もういい、教会に行かない。 성질이 나서 이제 들어놓는 거예요. そしてその感情が、怒りの感情が出てき、横になります。 이 투사를 받아버려야 될 텐데 사단을 받아버려야 될 텐데 남편만 들이받는 거예요. このサタンを攻撃しなければいけないのに、この夫だけを攻撃するのです。 사단을 들이받아야 되는데 망토를 들이받을 때 사단은 빙그레 웃고 있는 거예요. サタンを攻撃しなければいけないのに、夫を攻撃するときにサタンは私たちを罵ります。 사단은 미워하지만 사람을 미워하면 안 된다는 거죠. サタンは憎みますけれども、人を憎んではいけないのです。 우리는 많은 사람들이 속았어요. 私たちたくさんの人たちが騙されています。 그래서 이혼율이 50% 가까워지는 거예요. そして離婚率が 50% 以上にもなりました。 죄와 죄인을 분리하는 거예요. 罪と罪人を分けて考えなければいけません。 이것을 용서라고 그래요. これが許しです。 아, 그래서 예수님은 저들을 사하여 주옵소서. 저들이 사단에게 속아서 그 알지 못하니까 용서하달라는 거예요. イエス様は彼らをお許しください。彼らが何をしているのかわからないのですとおっしゃったのです。 그래서 성경은 이렇게 얘기합니다. 聖書ではこのように書かれています。 もしあなた方が何かのことについて人を許すなら、私もまた許そう。そして、もし私が何かのことで許したとすれば、それはあなた方のためにキリストの御前で許したのである。そうするのは、サタンに欺かれることのないためである。私たちは彼の策略を知らないわけではない。第2コリント2の10、11。 사단에게 속으면 용서를 못 한다는 거예요. サタンに騙されると許すことはできません。 사단에게 속지 않으면 용서를 하는 거예요. しかしサタンに騙されなければ許すことができます。 내가 미운 놈, 죽일 놈, 이 용서를 못 하고 있다고 하는 것은 지금 속아 있다는 얘기예요. 誰かを憎い、殺したい、そういうふうな感情があるということはサタンに騙されているということです。 근데 왼수는 주로 어디 있죠? でもこの敵はどこにいますか？ 집 안에 있잖아요. 家の中にいますよね。 매일 보는 용서, 매일 보는 왼수. 이 사람 어떻게 해요? こう毎日見る憎い人、敵、どうすればいいのでしょうか？ 죄와 죄인을 분리하는 거예요. 罪と罪人を分けて考えるのです。 미국에 48명의 여자를 죽인
살인자가 있었어요. アメリカに48人の女性を殺害した人がいました。 이 사람을 붙잡아서 이제 재판을 하는 거야. この人が捕まり裁判にかけられました。 48人の女性、緑の川の殺人者と呼ばれた彼は2003年11月5日、シアトルにある高等裁判所で殺人行為を認めた。2003年11月、リッチウェイのすべての犯罪行為について尋問された。彼は48人の女性を殺害した罪で起訴された。彼は検察官に被害者に関する情報と彼らの遺体がどこに埋められているかについて協力することにした。そうすることで死刑を免れようとした。リッチウェイさん、リンディ・リーを殺した一級殺人罪を認めますか？はい、認めます。他の地域で犯した一級殺人の罪も認めますか？はい、認めます。彼が犯した殺人についても彼は何の罪悪感もありませんでした。彼は多くの人を殺したのに、彼らが誰であるか、どのような姿だったのか覚えてなく、多くの人を殺害したのに彼らを覚えていないなんて信じられない。2003年12月18日、リッチウェイが無期懲役刑を宣告され、怒り狂った家族は一言ずつ発言することを許された。あなたが殺害した女性たちを思い出せないと言ったが、私たちは覚えている。死んだ女性たちは私たちにとって何の意味もないと言ったが、私たちには全てだった。彼女は私たちにとって母であり、妻であり、妹だった。私たちは、リッチウェイは遺族が罵倒しても表情に変化がなかった。長く残酷に苦しんで死んでしまい、地獄に落ちてしまい、そんな呪いの中でも動じないリッチウェイを変えた者が現れた。リッチウェイに殺された子を持つロバート・ルール氏だった。リッチウェイさん、ここにいる人々はあなたを憎んでいます。しかし私はそうではありません。信仰通りに生きることがどれほど難しいことなのか、この事件を通して気づかされました。それは神様が言われたように許すことです。あなたは許されています。이 로버트 룰 씨는 용서한다고 하는 것이 얼마나 어려운 것인가를 지금 토로하고 있어요. このロバートさんは許すということがどれほど大変なことだったかと告白しています。 인간의 감정은 죽이고 싶은 거야. 人間の感情は殺したい。 그러나 사단이 그 생각 속에 넣어줬다고 하는 걸 생각하면 사단은 미워할 수 있지만 인간은 용서할 수 있다고 합니다. しかしサタンがそのような考えを植え付けたのだと思うと、サタンは憎むけれどもその人のことは許せるのです。 남편이 잘못한 것, 나에게 대한 걸 생각하면 감정으로는 미워 죽겠는 거예요. 夫が私にどうしたのかということを考えると感情的には憎くてしょうがないのです。 그러나 죄와 죄인을 분리하면 용서가 되는 것이에요. しかし罪と罪人を分けて考えたときに許すことができます。 이 사람을 눈물을 흘리게 하는 것은 용서였어요. この人を涙流させたのは許しでした。 남편을 용서하면 남편이 바뀌는 거예요. 夫を許したときに夫が変わります。 부인을 용서하면 부인이 바뀌는 것이에요. 奥様を許したときに奥様が変わるのです。 그래서 이 사람, 그 미운 사람을 벌하게 하는 것은 내가 저주하는 것이 아니고 이것을 하나님께 맡기는 것이에요. 憎い人を私が罵るのではなく、すべてを神様にお委ねするのです。愛する者たちよ、自分で復讐をしないでむしろ神の怒りに任せなさい。なぜなら主が言われる。復讐は私のすることである。私自身が報復すると書いてあるからである。ローマ 12-19。 네가 원수 갚지 말고 나한테 맡겨.
あなたが復讐するのではなく私に任せなさいとおっしゃいます。 그러나 사단은 끊임없이 내 마음에 감정을 넣어줘서 보복해야 된다고 생각하는 거예요. しかしサタンは常に私の感情を刺激し、私が復讐しなきゃいけないという感情にとらわれます。 그러나 이 감정을 누르고 하나님 부르면서 평안을 찾는 것이 승리하는 길이에요. しかしこの感情に振り回されるのではなく、神様を呼び求め助けをいただいた時に私たちは勝利することができます。 우리 봉사자 중에 한 분이 30여 년 동안 이 원수를 용서하지 못했는데 이번에 여기 와서 용서를 했다는 거예요. 私たち奉仕する人の中で30年間、許せない人がいたけれども、今回、それを許すことができたと言っていました。 그러면 미워하는 그 30년만 손해인 거예요. その憎んだその30年だけが損なのです。 그동안 용서해버렸으면 마음 편하게 지냈을 텐데 용서 못하고 30년 동안 자기가 괴로워했던 것이에요. 許していれば心に平安が与えられたのに、その30年間許すことができず苦しんだのです。 오늘 용서합시다 여러분. 皆さん今日許しましょ 남편을 용서합시다. う。主人を許しましょ 부인을 う。 용서합시다. 妻を許しましょ 자식을 용서합시다. う。子供を許しましょ 용서하면 편해지는 거예요. う。許しをすると平安が与えられま 용서하면 죄와 싸워서 이기는 거예요. す。そして許すと罪に打ち勝つのです。 성경은 이렇게 얘기합니다. 悪に負けてはいけない。かえって善をもって悪に勝ちなさい。ローマ12の21。愛する者たちよ、自分で復讐をしないでむしろ神の怒りに任せなさい。なぜなら主が言われる。復讐は私のすることである。私自身が報復すると書いてあるからである。ローマ12の19。 일본에 세계 최장수 사형수가 있었어요. 日本に、死刑士、世界最長の死刑士がいました。 48년 동안 48年間、刑務所にいたのです。 지난번에 제가 일본 왔을 때 TV를 우연히 보는데 그 TV에서 이 사람이 죽었더라고요. 前回私が日本に来た時にたまたまニュースが流れていて、この人が亡くなったというニュースを見ました。 이 사람입니다. この方です。 世界最長の死刑囚袴田巌さん78歳が無罪判決を受けて釈放されました。27日、世界最長の死刑囚がついに釈放された。日本の裁判所は彼の有罪判決の根拠となった証拠が捜査当局によって操作された可能性があるとして釈放を決定した。 이 사람이 붙잡혀서 지방법원에서는 고등법원으로 보냈어요. 고등법원에서는 대법원으로 보낸 것이에요. そして最初、彼が罪を犯したとみられ、地方のところで、裁判を受けました。でもそこで判決がつかず、またそのもっと上のところで裁判を受けました。 대법원에서는 증거가 없어 석방. でも最終的にもう、何も証拠がはっきりしてないというので、釈放されたのです。 우리는 지방법원에서 나 같은 놈은 죽어야 돼. 난 용서받을 수 없어. 고등법원에 보내. 고등법원에서도 너 같은 놈은 살인자야. 죽어야 돼. 대법원에서는 그 죄는 말이야 내가 죄값을 다 갚았어. 예수 내가 다 죄값을 갚았어. 너는 무죄야. 私たちが罪を犯し地方の裁判で判決され言われます。で自分を責めます。私は罪を犯した。そして罪をあなたは犯したと言われます。そして次の段階に行った時も罪を犯したと言われます。でも最終段階に行った時にイエス様がおっしゃるのです。あなたが罪を犯したとしても私がその罪をすべてあがなった。あなたには罪がないとおっしゃってくださるのです。 우리의 죄값은 예수님이 다 받으셨어요. 私たちのすべての罪をイエス様があがなってくださいました。 여러분은 무죄예요. 皆さんは無罪です。 여러분이 죄를 졌지만 무죄라고요.
皆さん罪を犯しましたけれども無罪なのです。 즉 다른 사람도 용서해야 되지만 나도 나를 용서해야 돼요. 他の人を許す必要もありますけれども、自分自身をも許す必要があります。 내 죄도 용서를 받아야 되는 거예요. 私自身の罪を許され、私自身の罪をも許してくださったということを受け入れるのです。 대법원에서는 이렇게 얘기해요. すなわち神はキリストにおいて世をご自分に和解させ、その罪過の責任をこれに負わせることをしないで、私たちに和解の福音を委ねられたのである。第2コリント5の19、20。 저희 죄를 저에게 돌리지 아니하고 모두 용서하신 것입니다. 罪を咎めるのではなく、すべての罪を許してくださいました。 쉼터에서는 가끔 부부 세미나를 합니다. セロネムでは夫婦セミナーが行われます。 제가 지금 늙은 부부들을 데려다가 주례를 보고 있습니다. あまり若くない夫婦を対象に今、知識をしています。 그래서 그동안 잘못한 거 서로 사과하고 편지 쓰고 용서받고 그러고 있습니다. お互いに、謝罪の手紙を書き、許し合う時間を持ちました。 근데 어디서 드레스를 가져왔는지 다 드레스를 입고 찍은 どこでドレスを準備したのか、皆さんドレスを準備してこのように写真を撮りました。 근데 이 허니문 베이비인지 너무 빨리 애들을 낳아가지고 이렇게 ハニムーンベイビーなのか結婚式なのにもう子供たちが生まれています。 그래서 여러분 결혼식 하고 싶거든 오세요. 皆さんまた、新しく再度また結婚したいのであればセロナムに来てください。 근데 이 중에 한 부부가 남편이 아마 젊어서 뭔가 좀 잘못 저지른 일이 있나 봐요. ここに参加された夫婦でご主人様が若い頃にしてはいけないことをした、ようです。 미국에서 오신 분이에요. アメリカから、来られました。 미국에 살면서 이 남편이 의심스러워서 견딜 수가 없는 거예요. アメリカにいながら、アメリカで生活しながら、もう夫への疑いが絶えなかったのです。 의부증. この夫を疑う、症状。 그래서 잠시라도 남편이 내 눈에 안 띄면 불안해서 못 견디는 거예요. 少しでも夫が自分の目に見えなくなると不安でどうしようもなかったのです。 근데 CCTV에는 그런 사람마다 다 걸더라고요. でもそういう夫を疑う人はなぜかこの監視カメラをよくつけます。 CCTV에 문제가 보이면 쫓아가는 거예요. そしてその、監視カメラをつけ何か問題があると、そこに行きます。 남편 휴대폰도 뺏어놨어요. 夫の携帯も、自分が管理してました。 남편이 견딜 수가 없어요. もう夫が耐えられないと言っていました。 그것을 몇 10여 년 동안. それを十何年間やり続けたのです。 그래서 둘이 합의를 봐서 한국에 유명한 정신병원이 있는데 거기 가자. そしてお互いに韓国に有名な精神科があるのでそこに行ってみようということになりました。 그래서 두 부부가 그 병원에 갔더니 1년을 기다리라고 하는 거예요. そしてその夫婦がその精神科に行ったんですけれども、もう予約がいっぱいで1年は待たなきゃいけないと言われたそうです。 근데 그 부부를 만난 어떤 우리 교인이 거기보다 훨씬 유명한 쉼터가 있다 이렇게 해서 데리고 왔어요. そこよりもっと有名なセロナムがあるよと言って、誰かその、方がこの夫婦を連れてきました。 유명이라 병이. 그래서 쉼터에 오셨는데 둘이 서로 마음이 맞지 않고 맨날 서로 싸우고 그러는 거예요. セロナムにいらっしゃったんですけれども、いつも2人喧嘩をしていました。 오늘 같은 이런 강의를 해줬더니 그 부인이 깜짝 놀라요. 그러면 내가 사단에게 속은 건가요? 今日のような講義を聞き彼女が、びっくりしていました。じゃあ私が今までサタンに騙されてたということですか？ 비록 남편이 바람을 피웠다 할지라도 그리스도인은 용서를 하는 것인데 보복하기 위해서 맨날 괴롭히는 거예요. 夫が浮気をしたとしてもクリスチャンとして許さなければいけないのに自分でそれを復讐しようとして毎日夫を苦しめていたのです。 근데 이 용서의 강의를 들으면서 마치 망치로 머리를 친 것 같더래요. この講義を
聞いて、彼女の頭が金槌で撃たれたような、ハンマーで撃たれたような気分だったと言っていました。 너무나 오랫동안 사탄에게 속아버린 거예요. 長い間サタンに騙されていたのです。 예수를 믿으면서도 믿지 못하고 남편을 의심하는 거예요. イエス様を信じていたにもかかわらず、夫を信じることができず常に疑っていたのです。 이분이 그 남편을 용서하기로 결심하고 간증을 했어요. この方が夫を許そうと決心し証しをしました。 네. 저는 남편이 준 私は夫から傷つけられてその痛みの中で何十年も生きてきたので 우울증과 우부증이 생겨 うつ病と夫を疑う症状が出てきて生き地獄のような生活を送っていました。 피를 마르게 하는 병이 疑惑の症状は寿命が短くさせるようでした。 남편이 제 눈에서 夫が私の目から1分でも見えなくなると不安になり 너무 불안해지며 뭐 했는지 CCTV로 何をしたのか監視カメラで確認しなければならない状況になりました。 정말 너무 많은 시간 本当に多くの時間を震え泣きながら泣くことが多かったで 속에서 す。 정말 울기도 너무 많이 했어요. 그 마음의 고통은 이루 말할 수 そ 없어요. の心の苦しみは言葉では言い表せませんでした。 미국에서 상담도 받고 アメリカでカウンセリングを受けたり 약도 먹고 薬を飲んだりしましたが効果はあまり見られませんでした。 한국에서 치료해 韓国で治療しようと思ってここまで来たのに 제가 생각했던 병원 私が行ってみたいと思っていた病院は1年以上待たなければならないと言われ 해서 그냥 볼일만 보고 빨리 用事だけ済ませて早く帰ろうかと思っていたのですが 했는데 하나님께서 신기한 만남으로 神様の不思議なお導きで主がここのセロナムに送ってくださいました。 원장님과 사모님 院 강의로 長先生と奥様の講義で恵みを受け 사랑의 하느님을 알게 神の 되고 愛の神様を知り 용서의 하나님을 알게 되었습니다. 許しの神様を知ることができました。 특별히 저희가 特に私たちがここにいる時に夫婦セミナーが行われました。 세미나 이틀째 원장님 セミナー2日目の院長先生の講義の 아무것도 中で 염려하지 말고 何も心配しないで過去の雑念をハサミで切ってしまいなさいとお話しされました。 제가 その言葉が私の胸に突き刺さり 닿아오면서 가슴 깊은 곳에서 胸の奥底から何かが湧き出てきて感激の涙を流しました。 너무너무 감사했고 本当に感謝でした。今は私も普通の夫婦のように離れていても信頼できる 자유함을 自 주셨어요. 由を与えてくださいました。 저희 집에는 8대의 我 CCTV가 が家には8台の監視カメラがあります。 다 이제 떼어버려 全部外しても不安にならないと思います。 머리에 쥐도 나지 頭痛もなくなり安心して眠れそうです。 않을 수 있을 것 같습니다. 최고로 귀한 本当に大切な神様に出会わせてくださいました。 그리고 최고로 そして 좋은 最高の場所で最高の結婚式まで挙げることができました。 결혼식까지 하게 되었어요. 사단은 サ 이렇게 タンはこのように私たち夫婦を引き離そうとさまざまな手段を使いましたが 하나님께서는 神様はこれを逆転させました。 하나님이 내 안에 神様が私の中で働いてくださいました。 저희 가정에 私の家庭に主の恵みがあります。とても感謝しています。 감사드립니다. 그리고 저의 병을 そして私の病気を治してくださった神様の恵みを天国に行くまで永遠に忘れず 주님의 자녀로서 삶을 主の子としての人生を歩んでいきたいと思います。 주님께 영광 돌리며 감사드립니다. 主に栄光と感謝を捧げます。 의심병을 고치지 못했을 때는 얼마나 힘들었을까요? この疑う症状がなくなることがなかった時、どれほど苦しかったことでしょうか。 사단에게 휘둘려서 얼마나 고생했을까요? サタンに振り回されどれほど苦しんだのでしょうか。 근데 때때로 어떤 사람은 그렇게 해요. 우리가 이혼할 수 있는 합법적인 조건은 가늠한 것이다. ある人はこのように言います。離婚できる、理由は、法的な理由は誰かが不倫をした時だと。 가늠하면 이혼해야죠. 誰かが相手が不倫をしたら離婚するのが正しいですか？ 맞죠? そうですか？ 틀려요? 違いますか？ 맞아요?
틀려요? 合ってますか？違いますか？ 근데 주님께서는 간음죄 용서하셨나요? 神様はこの姦淫の罪を許されたのでしょうか？ 그럼요. もちろんです。 이 세상의 모든 죄를 용서하셨어요. この世界のすべての罪を許されました。 사실 그렇게 말한 것은 우리들이 완악하게 이혼하고 싶어 하니까 그렇게 말씀하신 거예요. 聖書でそう言ったのは私たちの心が堅くなになり離婚をしたいと望んでいるからそのように言ったのです。 성경은 이렇게 얘기합니다. 聖書にはこのように書かれています。彼らは言った。それではなぜモーセは離婚証明書を与えて離縁するように命じたのでしょうか。イエスは言われた。モーセはあなた方の心の頑固さのために妻を離縁することを許したのだが、本来はそうではない。マタイ19の7、8。 본래는 그렇지 아니하다. 本来はそうでないと言っています。 본래는 모든 죄를 용서하신 것이다. 本来はすべての罪を許されたのです。 하나님께서는 이 부부를 다시 세워주셨어요. 神様はこの夫婦をまた用いてくださいました。 얼마나 행복하게 사는지 몰라요. 本当に幸せに生活しています。 그래서 사랑은 모든 죄를 덮어버린 것이에요. 愛はすべての罪を包みます。 何よりもまず、互いの愛を熱く保ちなさい。愛は多くの罪を負うものである。第一ペテロ4の8。 사랑은 자존심 세우는 거 아니에요. 愛は自分のプライドを立てることではありません。 사랑은 사과할 때 사과하는 것이에요. 愛は謝るべき時に謝るものです。 관계가 가장 중요한 것이에요. 関係が大切なのです。 しかし私たちは昼のものなのだから、信仰と愛との胸当てを身につけ、救いの望みの兜をかぶって慎んでいよう。第一テサロニケ5の8。 우리가 우리 가족들을 우리의 형제들을 용서하지 못하는 것은 감옥에 갇히는 거나 똑같아요. 私たちが私たちの家族を、そして私たちの兄弟を許せないということは、私たちは自分をこの牢屋の中に閉じ込めているのと一緒です。 용서하지 못하는 마음은 지옥보다 더해요. 許すことのできない心は地獄のようです。 그래서 용서는 자신을 위한 것이에요. なので許しというのは自分のためにするものです。 傷が深いほど美しい許し。許しとは生きるために必要なこと。許しは自分を許すこと。許しは自分自身を解放してくれる。許しは傷を癒すこと。 용서는 자신을 위해서 하는 거예요. 許しは自分のためにするのです。 때때로 어떤 사람은 그렇게 얘기해요. 아, 그깟 놈 잊어버려라. 이걸 용서라고 그래요. ある人はこのように言います。もうその人のこと忘れてしまいなさい。これを許しだと思う人がいます。 용서는 그게 아니에요. でも許しはそういうものではありません。 용서를 하지 못한 사람들은 과거에 그 사람을 보지 못하다가 다시 보면 과거의 일도 생각나지만 감정도 나타나는 거예요. 本当に許していない人は過去にあったことを忘れていたとしても、その人をまた見たり、その人を見るとそのことを思い出すだけではなく、その感情までも思い出されます。 그러나 진정한 용서는 과거의 일은 기억나지만 거기에 얽혀 있는 감정은 없어져 버린 거예요. しかし真の許しというのは過去のことは覚えていますけれども、そこに関わる感情というものがなくなるのです。 잊어버린 것과 달라요. 忘れるのとは全く違います。 주님으로부터 용서를 받으면 용서가 되는데 이 용서는 감정이 사라지는 거예요. イエス様からいただいた許しというのは感情が、そこに感情を全くなくします。 네. 許しは忘れることではない。記憶にはあるが、それを心から手放すこと。それが本当の許しである。 기억은 하면서 마음을 놓아버린 것.
記憶はしているけれども心から解放手放すこと。 세계에서 가장 머리가 좋은 사람들은 지금 제일 IQ가 높은 나라가 어느 나라죠? 今 IQ が一番高い民族はどこの民族ですか？ 자파니스? 日本人ですか？ 한국인? 韓国人ですか？ 유대인. ユダヤ人です。 노벨상을 가장 많이 탔어요. ノーベル賞を一番たくさん受賞しました。 얼마나 많이 탔는지 몰라요, 노벨상. たくさんの方々がノーベル賞を受賞しています。 미국을 움직이는 돈도 가지고 있어요. そしてアメリカを動かす人たちがユダヤ人で 아인슈타인이 す。 바로 유대인이었어요. アインシュタインはユダヤ人でした。 근데 그 중에서 그 유대인 중에서 가장 머리 좋은 사람 혹시 아세요? ユダヤ人の中でも最も賢かった人、知恵のある人が誰かご存知ですか？ 솔로몬. ソロモンです。 솔로몬은 유명한 판결을 했어요. ソロモンは本当に有名な裁判を下しました。 그는 돈도 제일 많이 가졌어요. 彼は一番お金持ちでもありました。 마누라도 수백 명 가졌어요. そして本当にたくさんの奥さんがいました。 그런 건 본받지 마세요. 소유는- 마누라 많으면 골치 아파요. 奥さんがたくさんいれば本当に大変です。それは見習わないでください。 아랍에 가면 5명까지 합법적인데 골치 아파요. 그것도 보면. アラブに行くと5人までは奥様を迎え入れることができるんですけれども本当に大変です。 난 마누라 하나인 게 얼마나 다행인지 몰라요. 난. 奥様が1人なのが本当にいいです。 그런데 이 솔로몬이 가져볼 것 다 가졌어요. ソロモンは持てるものはすべて持つことができました。 근데 그가 가장 행복했어야 돼요. なので彼は一番幸せだったはずです。 ソロモンの失敗は歴史の皮肉である。ソロモンは実力や知識がないから失敗したのではない。軍事力がなくて失敗したわけではない。外貨がなかったから失敗したわけでもない。彼は強大な軍事力を持っており、莫大な経済的富と知識と知恵を持った人だった。人間的に見れば失敗する理由はなかった。だからこそソロモンの失敗が私たちに与える教訓は大きいのである。 왜 솔로몬이 실패했을까요? どうしてソロモンは失敗したのでしょうか？ 돈을 따라갔어요. お金についていきました。 유혹을 따라갔어요. そして誘惑されるままに行動しました。 그러나 그의 결론은 실패였어요. そして彼の人生の結果は失敗だったのです。 지금 우리는 이 세대를 살아가지만 우리는 과연 인생을 어떻게 끝마칠까? 今この時代に生きている私たちはどのような人生の最後を迎えるのでしょうか？ ソロモンは人生の実験室に入り、人間が想像できるすべての幸福の道を試みた。しかし実験するたびに彼は無駄と心の苦しみしか発見できなかった。ついに彼は主を恐れ、主の戒めを守ることが人の本分であるという結論に達した。 솔로몬은 결론을 내렸어요. ソロモンは結論を出しました。 여호와를 경외하는 것이 인간의 본분이다라고요. 主を崇めることが人間の本分であると。 다른 것 쫓아가서 후회하지 마세요. 他のものに心を奪われ後悔しないでください。 실험을 다 해봤다니까요. も 그거. ういろんな実験を全部しました。 우리는 이제는 실패하면 안 돼요. 시간이 없어요. 私たち失敗してはいけません。なぜならもう時間がないのです。 発展的な人生のための野心と努力も何の価値もない一過性の風に過ぎないとソロモンは結論付けた。神を脇に置いては人生とそのすべての問題に対する答えは一つも見つからない。人間が自分が存在する真の目的を発見するのは彼が聖なる知恵の中で成長し、彼の人生を神の御心に一致するように整理するときだけである。 우리는 하나님 안에서 살아야 돼요. 私たちは神様のうちに生きなければいけません。 근데 떨어져 나가면 사단이 우리를 감각을 없애가지고 내가 어떻게 살아가는지 어떤 것이 행복인지 분별력이 없어져 버려요. 私たち神様から離れてはサタンが私たちの感覚を鈍らせ何が幸せなのかそれすら分かんなくなってきます。
그래서 솔로몬에는 우리에게 이러한 지혜를 교훈을 줬어요. ソロモンは私たちにこのような教訓を残しました。主を恐れることは知恵のもとである。聖なるものを知ることは悟りである。箴言9の10。 우리는 인생을 한 번만 살아가는 거예요. 私たちの人生は一度きりです。 두 번 살아가는 게 아니에요. 2度の人生を送るのではありません。 우리는 부부 세미나를 할 때 얼마나 행복해야 하는지 몰라요. 私たち夫婦セミナーをやるときに皆さんが本当に幸せそうに過ごしています。 서로 존경하고 서로 사랑하고 お互いに尊重し合い、お互いに愛し合い、 편지를 주고받으면서 사과를 하고. そしてお互い手紙を書き謝ります。 근데 한 70대 된 남자분이 오셨어요. ある70代の男性がいらっしゃいました。 젊었을 때는 그 부인이 그렇게 교회 나가자고 하는데 나는 사업이 바쁘다고 안 나갔어요. 若い頃奥様が教会に行こうと何度も誘いましたけれども仕事が忙しいという理由で行きませんでした。 근데 작년에 처음으로 자기 어려운 일이 생기면서 교회를 찾게 됐어요. そして去年初めていろんな試練が来教会に足を運びました。 이제 교회를 나왔어요. そして教会に通い始めたのです。 근데 부인이 이미 교회를 떠났어요. でももう奥さんは教会を離れていました。 이혼하자고 하는 거예요. そして奥さんは離婚をしたいと言っています。 젊었을 때 교회를 나가줬으면 지금도 행복하게 살 텐데 자기가 거절하니까 이제 부인은 혼자 서다가 어려우니까 부인이 떠나버린 거예요. 若い時にもし教会に一緒に行ってほしいという時に行っていれば幸せな家庭生活を築けたはずなのにその時はそれを拒みそして彼がその教会に行きたいとなった時はもう彼女は離れてしまっていました。 다른 사람은 다 부부끼리 참석하는데 자기는 혼자 참석. 他のカップルはみんな夫婦で参加されましたけれども彼だけ一人で参加しました。 자기를 떠나버린 부인에게 편지를 쓴 거예요. 自分から離れてしまった去ってしまった奥様に手紙を書きました。 이 편지를 쓰는데 このように手紙を書いています。 그 편지를 읽었어요. 手紙その書いた奥様への手紙を彼が読みました。 私は今日このように何人かいらっしゃるのですが前に立つ資格がないのにこのように出てきました。私たちみんなを見ると我が子みたいで特に男性陣に反面教師になってほしいと思いこんな風にちょっとだけ書いてみました。本当に私たち男性の皆さん気を引き締めてください。ジュリの母である私の妻に心と愛を伝えます。51年前21歳の時28歳の私と出会い本当に困難で大変な生活に耐えながら貧しい生活と만나 참으로 어렵고 힘든 생활 견디고 하염없는 果てしない心の傷を与え続けた自分が言葉では言い表せないくらい本当にあなたに申し訳なくすまない気持ちでいっぱいです。 당신에게 미안하고 죄송할 뿐입니다. あなたと初めて会った時若くて初々しい21歳という年齢で嫁に来たあなた 시집을 온 당신 고생 다 하고 특히 마음의 고생 이루 말할 수 特に 없이 心の苦しみは言うに及ばずこの筆に尽くしがたいです。 여보 주리 엄마 お前ジュリの母許してください許してください 용서하여 주시게 용서하여 주시게 거기 있는 사람들이 다 울었어요. そこにいらっしゃる方々皆泣きました。 70대가 돼가지고 후회를 하는 거예요. 70代になって後悔したのです。 부인이 떠나버렸어요. もう奥様は去りました。 우리에게 기회가 주어질 때 행복을 누리고 관계를 잘해야 됩니다. 私たちに機会が与えられている時にこの関係を回復し幸せになってください。
돈을 줬다가 가정을 잃어버리면 가장 큰 것을 잃어버려요. お金に心を奪われ家庭を見失ってしまえば一番大きなものを見失ったことになります。 우리 부부 같이 오신 분은 손을 잡아봅시다. もし夫婦で来られた方がいらっしゃるのでしたら一度手をつないでみてください。 쑥스러워서 못 잡겠나요? 恥ずかしくてつなげませんか？ 꽉 잡아봅시다. ぎゅっと手を握りしめてください。 그리고 한마디 합시다. 一言言ってください。 아니 호소노상만 합니까? 다른 분은 안 あれ 합니까? 細野さんだけハグですか？違うご夫婦はハグしないですか？ 다른 부부는 없나요? 違う夫婦はいらっしゃいませんか？ 다른 부부가 없나 봐요, 여기 じゃ 부부가. あ違う夫婦はいらっしゃらないみたいですね。 네. 저기 목사님도 부부 같은데요. あそこ牧師先生方も夫婦だと思いま 한번 すけ 해봅시다, ど。 우리. 네. 네. 와. 네. 고맙습니다. 예. 그 부부밖에 없죠? その夫婦だけですか？ 여기 이분도 부부 こ 같은데요. こも夫婦。 네. 더 ここ 늙기 も 전에 夫 빨리 婦。 일어나서 あちらも 해보세요. あちらも夫婦。 와, 저기도. ああ。 저기는 안 오는데. 네. あ、じゃあ島田さん夫婦もお願いします。 우리 네네 여기 휘까리 육가리사 あ、ゆかりさん夫婦もお願いします。 부끄러워서 못하시는 것 같아. 와. 예, 이제 부부가 없으신가요? もう夫婦の方々みんなハグされましたか？ 네, 네. 네. 아. 아니 그 부분은 다시 해야 돼. 손을 펼치고 안아줘야 ここ 돼. はやり直しで奥様も一緒にハグしないと。 네, 이제 제대로 됐습니다. 저기도 또 한 분 남아 있는 것 같은데요. 아, 형제니까. 네. 여러분 이 부부 관계를 소홀히 여기면 안 됩니다. 夫婦関係をおろそかにしてはいけません。 부부가 행복할 때 서로 행복할 뿐만 아니라 하늘이 있어요. 夫婦が幸せな時に夫婦だけが幸せなのではなく天国があるのです。 부부 관계와 하늘과 관계 없다고 생각하면 안 돼요. 夫婦関係と天国が関係ないと思ってはいけません。 우리 안에 예수님의 사랑이 있을진데 어찌 서로 부부간의 사랑을 하지 않겠어요? 私たちが神様を愛しているのであればどうして、お互いに愛せずにいられるのでしょうか。 부부가 서로 사랑해야 됩니다. 夫婦が愛し合わなければいけません。 가족이 서로 사랑해야 됩니다. 家族が愛し合わなければいけません。 그래서 이 땅에 태어나게 하신 목적은 이렇게 성경에 말씀하세요. この世に生まれた目的をこのように聖書には書いています。見よ、私が見たところの善かつ美なることは、神から賜った短い一生の間、食い、飲み、かつ火の下で労するすべての労苦によって楽しみを得ることである。これがその分だからである。伝道の書 5-18。 이 땅에서 부부가 함께 행복하게 사는 것이 우리들의 품복이래요. この世で夫婦が仲良くしていくのが私たちの役割だと言っています。 우리 행복하게 삽시다. 私たち幸せに生きたいと思います。
누가 뭐라 그래도 가정은 지켜야 됩니다. 誰が何と言っても家庭は守らなければいけません。 꼭 행복하시기를 간절히 바랍니다. 幸せになることを願っています。